女子くん、ようこそ私の探偵事務所へ。今日はちょっと面白い謎を解明しに行くぞ。題して、なぜ人間はくしゃみをするのか。さあ、早速調査開始だ。みんなも一度は経験したことがあるだろう。くしゃみ、鼻の奥がムズムズして、思わず出ちゃうあれだ。でも、なぜ人間はくしゃみをするのか、その理由は科学的に解明されているんだ。へえ、なんでだろう。それはね、鼻の中に入った異物や刺激物を外に出すための防御反応なんだ。